な研究会として活動しております。第4回の日本健康創造研究会は、心と体の関係をテーマに取り上げました。講演1は高橋徳先生でございます。そして講演2は九州大学総長の久保千春先生でございます。それではまず本研究会会長でウィスコンシン医科大学教授、クリニック特院長の高橋徳先生にご講演をお願いいたします。愛すること、思うこと、そして祈ることです。どうぞよろしくお願いいたします。皆様こんにちは。我々の研究会にようこそいらっしゃいました。今日私は愛と健康というテーマにお話したいと思います。中世イタリアにアッシジの聖フランシスコと呼ばれたカトリックの修道士がいました。聖フランシスコの平和の祈りと呼ばれる祷文は広く知られ、マザー・テレサ、ヨハネ・パウロ2世、マーガレット・サッチャーなど著名な宗教家や政治家が公共の場で引用し、聴衆とともに朗唱されています。聖フランシスコの平和の祈り、主を慰められるよりも慰め、理解されるより理解し、愛されるよりも愛することを求めさせてください。この愛されるよりも愛すること、このことの意味を皆様方と一緒に考えてみたいと思います。私4年ほど前にアメリカでの研究成果をまとめまして、こんな本を出版させていただきました。人は愛することで健康になれる。愛のホルモン、オキシトシン。ここでまず最初にオキシトシンのことについてお話しさせてもらいます。発音はよく似ておるんですが、ダイオキシンとは異なります。オキシトシンが操るさまざまな生理作用と人間に対して、まずオキシトシンの生理作用、特に社交性、愛と信頼について話します。次に瞑想と潜在意識、特に利他のことについてお話しします。将来的に医学と宗教というのは統合されていかなくちゃいけないというふうに考えています。その時に神をいかに考えるのかということについてもお話しさせていただきます。まずオキシトシンは視床下部ということで産生されます。ご婦人が妊娠をして出産が近づいてまいりますと、体の中でオキシトシンがどんどん増えてまいります。そして最終的にそれが子宮に働いて子宮を収縮させます。この子宮の収縮に従って、赤ちゃんが産道を伝って生まれてくる。よく十月10日だって予定が来てもなかなか陣痛が出てこない、そういう女性には陣痛促進剤という注射しますが、これがオキシトシンであります。赤ちゃんが生まれてお母さんのおっぱいに吸い付く、その時にはこれが刺激となって母乳が分泌されます。こういった子宮の収縮、母乳分泌にオキシトシンが深く関わっておるということは以前からよく知られておりました。これは第2の番組でこの部分を視床って言います。で、視床にありますので、下にありますので視床下部って言うんですが、この視床下部にオキシトシンを作る細胞、このように分布しております。オキシトシンは分子構造がこんな形の分子量が1000ぐらいの神経ペプチドであります。血中のオキシトシンの濃度ですが、妊娠していない女性で100ピコグラムなんですが、妊娠の初期には300、妊娠の後期には400まで上がります。非常に特徴的なことは、出産が終わって2ヶ月経ってもオキシトシンがこのように高い値を示しております。女性ホルモンにはエストロゲン、プロゲステロン2つあるんですが、これが妊娠初期から徐々に上がっていきます。そして妊婦、胎児、あるいは子宮を守ってくれます。出産が終わりますと同時にエストロゲンもプロゲステロンもその役目を終えて速やかに加工いたします。一方でオキシトシンはやはり妊娠初期から徐々に上がっていくんですが、出産が終わっても
いまだに高知を保っております。この高知を保っているオキシトシンがおそらく育児に関係しているのだと言われています。お母さんが生まれた赤ちゃんを抱いておっぱいをやっている、その時には幸せな、非常に平和な無常の恍惚感を感じるといいます。それはその時にお母さんの体の中にいっぱい上に上昇しておるオキシトシンが関係しているのではないかということも言われております。このように受乳をするとオキシトシンが出て、このオキシトシンが癒し効果があるということが分かります。オキシトシンの第2の生理作用ですが、ドイツのグループが抗ストレス作用や抗不安作用があるということを報告しました。そして同じドイツのグループが何年か経ってその基準としてオキシトシンが CRF コルチコトロピンリリージングファクターの産生を抑える効果があるということを報告しています。我々がストレスを感じますと、これが視床下部の CRF コルチコトロピンリリージングファクターを刺激します。この出た CRF が下垂体前葉から ACTH を刺激します。 ACTH が血中に入って副腎の皮質に至ってコルチゾール、いわゆるステロイドの方になります。この反応をパラピコタラマス、ピチュイタリー、アドレナルの頭文字にとって HPA アクシスってこう言います。このストレス反応、いわゆる HPA アクシスっていうのは我々が急激なストレスを感じたときには我々ストレイドがいっぱい出て我々の体を守ってくれます。これは非常に大事な反応なんですが、問題は我々がいろんなストレスを毎日毎日被り続けている。これを慢性のストレスというんですが、こういった場合にはこの HPA アクシスがだらだらと刺激され続けてステロイドがずっと出っ放しになる。このずっと出っ放しになるステロイドがかえって内臓のいろんな働きを偏害する、障害するということが言われています。これを専門用語でアロスタティックローとこういうんですが、こういった状態の時にオキシトシンを与えますとストレスによる反応をする CRF の産生を抑えてくれまして、結果的にステロイドが出なくなる。その結果我々の体の異常が改善されるということも言われています。自律神経系、ご承知のように交感神経と副交感神経があります。レンズや脊髄から端を発していろんな我々の臓器、内臓に分布しています。赤が副交感神経、赤が交感神経、青が副交感神経なんですが、ここに我々ストレスを感じますと交感神経系が有意に増加をいたします。結果心臓がドキドキしたり、胸では過呼吸になって息が荒くなる、あるいは胃では胃の運動が悪くなってムカムカしたり胃が痛くなったりする、そういった症状が出てくるんですが、ここにオキシトシンを投与いたしますと、このストレスによって反応する交感神経系の活動が抑えられて副交感神経系の活動が高まってまいります。結果ストレスによっていろんな内臓の異常も改善されるということも言われています。このようにオキシトシンには自律神経を調節する作用があります。加えて鎮痛作用、痛みを抑える作用もございます。最近特に注目されているのはオキシトシンが社交性や信頼関係に関係しているという論文です。これは10年ほど前にネイチャーに出た論文ですが、見ず知らずの人にオキシトシンを与えるとこの人たちが容易に相手を信用しやすくなる。信頼関係に非常にオキシトシンが関係しているということが言われてまいりました。この論文が出た後にアメリカのベンチャー企業がオキシトシンの瓶に詰めましてオキシトシンスプレー、商品名リキッドトラストスプレーというものを売り出しました。これがそのホームページですが、どんないいことがあるかと言いますと、オキシトシン、例えばあなたが何かセールスマンで自分の将来商品をお客さんに売りたい時にはお客さんにこのスプレーをぶっかけなさい。そしたらお客さんがこれは素晴らしい商品のことで簡単に信用して買ってくれる。あるいはミーティングなんかで自分のデータを皆さんの前で報告するというような時には聞いている人にオキシトシンをぶっかけてやったり、そしたら簡単に信用してくれると。もっと大事なことは誰か付き合ってる人もそういう時にはご飯食べる前にちょっとスプレーをぶっかけてやったり、そうすると口説く手間が省けますよ。そういう3つの歌い文句です。このスプレーが売り出されました。私もこの広告見たときに、これはすごいよ。そこにオーダーナウってそれポチッと押すと次にオーダーの画面にするんですね。これで値段がなんと25ドルです。2500円。2500円で女性口説けるんで、これ安いもんないなと思って。
かみさんに内緒でこそっと買いましたね。部署を大事にずっと置いとるんですけど、もう10年前になりますね。いまだにまだそれを使えるチャンスに恵まれます。近年いろんな遺伝子操作をしてですね、いろんな物質ができなくなるよう、そういったネズミができるようになりました。これをノックアウトマウスっていうんですが、オキシトシンのノックアウトマウス、オキシトシンができなくなるような、そういったネズミもできてきました。これは今正常なマウスですが、こんな3人仲良く遊んでおるんですが、オキシトシンのノックアウトマウス、オキシトシンができなくなったネズミというのはこんな感じでずーっと追っかけ回って喧嘩しまくったんです。ですから彼らは耳はかじられてボロボロです。で、喧嘩しないときはこうやって四隅に陣取ってじーっと睨み合った。これがオキシトシンの出なくなったんです。ですから我々人間の体の中からオキシトシンがなくなってしまうと大変なことになるということが想像いただけるかと思います。オキシトシンの生理作用まとめてみました。分娩時の子宮収縮、母乳分泌、母性愛、信頼と愛、抗ストレス作用、鎮痛作用、自律神経調節作用、いろいろあります。ところがこの子宮収縮、母乳分泌、母性愛、これは女性の妊娠出産に関係したことです。一方で妊娠していない女性、あるいは我々男性でも以下のこういった作用は平等に見られるわけです。これをややこしいのでこんなふうに分離してみます。母性愛、信頼と愛、これは他者に対するであります。一方で抗ストレス作用、鎮痛作用、自律神経調節作用というのは自分自身、自己に対する作用です。視床下部から出たオキシトシンが末梢に働いてこういった作用で我々が健康になる。これは非常に分かりやすいんですが、問題はこちら、他者に対する作用。これはどういうことかと言いますと、自分と他人の間には明朗な境界があります。ですから私は私であり、あなたはあなたなんですが、オキシトシンはこの境界を極めて不明瞭なものにしてしまいます。ですから私が私、あなたがあなたであったのが、私があなたであなたが私であるという感覚に陥ることができます。どうしてこんなことが起こるのか。それがどうも頭頂葉にあるようです。後でお話ししますけど、オキシトシン、視床下部のオキシトシンはいろんな場所に影響を及ぼしていますが、一つ頭頂葉に上頭頂葉孔という場所があります。これは本来自分と他人を区別するそういう場所である、こう言われています。チベットのお坊さんに研究室で瞑想をしてもらいます。で、瞑想の極地には例えば自分の手足がとろけていくような感じ、あるいは自分自身がなくなっていくような感じ、無我の境地なんていうことを言いますが、そういった境地に陥ることがあります。で、その境地に陥った時に先ほどの上頭頂葉孔、この活性を見てやりますと、この活性が全くなくなっておるということが分かっております。すなわち自分と他人の区別がなくなってしまうから、私が私、私があなたであり、あなたが私であるという感覚に陥ります。それで瞑想でおそらくオキシトシンが出て、オキシトシンがこの上頭頂葉孔部の活性を抑えているんだ、そういう仮説があります。これはあくまでも現時点では仮説でありますが、この仮説に向かって世界中の脳科学者が研究を進めていることは間違いありません。私どもの研究結果は後でお見せします。このようにオキシトシンというのは人と人と仲良くできる。で、おまけに自分が健康になる。こんないいことなんや。だから毎日毎日自分にこのスプレーをぶっかけとったらいいじゃん。そういう発想も確かにあるんですが、残念ながらそうではありません。なぜならば、長期にわたるオキシトシンの連用投与は、オキシトシンの感受性を弱めて内因性のオキシトシン、自分自身の作るオキシトシンの産生を抑えてしまいます。結果、オキシトシンの有用な効果が減弱するという可能性が言われています。それでは、自分自身でオキシトシンを作ったらいいということになります。これも分かってまして、一つが心地の良い五感の刺激であります。例えば、きれいな景色を見る、自分の好きな音楽を聴く、きれいな花の匂いを嗅ぐ、おいしいご飯を食べる、人に触ったり触られたりする、こういった視覚、聴覚、嗅覚、味覚、触覚の五感の心地の良い刺激、これがオキシトシンを出します。
例えばきれいな夕日を見たとします。そしたらこのきれいな夕日はわしだけのものに誰も見したら誰も思いませんでしょ。思わずきれいな夕日を見て隣の友達にね見て、あのおじさんめちゃくちゃきれいやんけって言うじゃないですか。それはこういったきれいな景色に感動をしてオキシトシンが出て、その感動をみんなで共有しようという感情に陥るのではないかと思います。触覚とオキシトシンということで言えば、心地の良い皮膚の刺激、例えば針とかマッサージがオキシトシン分泌を刺激するという報告もあります。このようにオキシトシンの放出機構って五感の刺激が大事なんですが、もう一つが心理的な自動的な刺激。例えば困っている時、悲しい時に友達から慰めてもらった、親切にしてもらった、そういった思いやりの気持ちに反応してオキシトシンが出ます。そして癒されたって思うのです。例えば居酒屋に行きます。そうすると味覚嗅覚、おいしい酒、おいしい料理だと、友達の笑顔の視覚の刺激、友達とたわいのないことを言いながら慰めたり慰め合ったりする、こういった心理的な刺激。その後はカラオケ行くでしょう。カラオケ行って上手い人の歌声を聞いて、これが聴覚の刺激になります。このように何も我々はオキシトシンのことを全然知らなくても、本能的にストレスを発散させる方法はみんな知ってるわけです。ただ残念と言いますか、大事なことは上手い人の歌声。このように五感の刺激、あるいは前頭葉の心的な刺激でオキシトシンがあります。もう一つ大事なことがあります。世界を見渡すと、年寄りが長生きして元気という村が5つあります。これを世界の長寿の村、英語でブルーゾーンっていうんですが、一つがカリフォルニアのローマリンダ、コスタリカのニコヤ、イタリアのサルディニア、ギリシャのイカリア、そして5番目が沖縄の日本の沖縄、こう言われています。この5つの地区で共通していること、これは海が近くて新鮮な海産物、おまけに新鮮な野菜が取れる。それともう一つが毎日適度な運動を欠かしていないということが言われています。そしたらお年寄りがいいもの食べて毎日運動してたら、それだけでみんな健康で長いか、実はそれだけではないです。もう一つ大事な要素があります。それが人付き合い、社交性ということです。これは小さなコミュニティですので、それぞれ皆さん隣近所で仲良くする、そしてみんなでいろんなお付き合いをするという風潮がずっと昔からあったわけです。ですから食生活、運動、加えて人付き合い、この3つが相まって初めて年寄りが長生きできるということが言われています。社交性とオキシトシンということから言えば、日常の社会活動がオキシトシン分泌を刺激するという報告があります。すなわち社交性を上げるとオキシトシンが上がるということが考えられます。で、我々はこれをネズミで実験してみました。ネズミは2匹こうやって巣箱に飼っておきますと、一方がこう寝とる、一方が遊ぶ、これを非社交的なとこを生み出します。一方で同じネズミ同士でもこうやってじゃれ合ったり、お互いの体を舐め合ったりする、これはアログルーミングと言いまして、社交的な行動を生み出します。我々のやった実験は、2匹のネズミをこうやって一つの巣箱に飼っておきます。これを共同飼育って言います。そしてこれを1週間続けて仲良しの関係を作っておきます。1週間経った後にこのブルーのネズミを外に連れ出して、ここでストレスをかけます。例えばあえて水の中で泳がせる、あるいはガムテープで縛り付ける、こういったいろんなストレスを手を変え品を変え1週間ぐらい毎日1時間から2時間やります。でやった後また元の巣箱に返します。対象としてこちらのグループはこのブルーのネズミを外に連れ出すんですが、ストレス何もかけません。1時間か2時間部屋の外に置いておいて、また元の巣箱に戻します。それで我々が注目したのはこの水色のネズミ、自分の相棒がいなくなって帰ってストレスかけられて帰ってきた時に、このブルーのネズミに対してこちらの水色のネズミがどんな反応を示したかを見たわけです。そうしますと、この水色のネズミがストレスかけられて帰ってきたネズミに覆いかぶさるように、あるいは相手の体を撫でるような、そういったアログルーミンの
時間が非常に増えておりました。どうしてこんなことが起こる？自分の友達がなんか知らんうちに1時間ほどおられなかった。どうしたんかなって持って帰ってきたら、ストレスからかけられて帰ってくるものですから、しょげて帰って。ですから思わず寄り添って慰めてやろう、いたわってやろうと思う、そんな気持ちになったかもしれません。あるいはネズミ同士をれるようなネズミ語みたいになりましてね。あんたどないしたんやだしんどせやない。いや、決定のおっちゃんにいじめられて、私もだ。そんな関西弁喋ってると思いませんけども、そんなふうにして思わず自分のしょげてる相棒をかばってやろうと、そういう行動に移るんやと思います。一方でこちらのネズミはストレスかけられて帰ってきませんので、平然と帰ってくるから、こちらもあんた前あんた帰ってきたんかみたいなことで無視しとる。でこの無視しとるネズミを世話ぎないネズミと、でこっちで一生懸命世話焼くネズミを世話焼きネズミとこう名付けまして、その時に視床下部のオキシトシンがどうなっているか見たわけです。そうすると世話焼きネズミでは世話焼きネズミに比べて倍ほどオキシトシンを作る細胞が増えておりました。すなわち相手の世話をするとオキシトシンが増えるということが分かります。オキシトシンを作る遺伝子、オキシトシンのメッセンジャー RNA というんですが、これも世話嫌いネズミに比べて世話焼きネズミでは倍ほど遺伝子も増えておりました。すなわち相手の世話をするとオキシトシンの遺伝子のスイッチがオンになります。結果メッセンジャー RNA のスイッチがオンになってオキシトシンの合成が増加をするということが考えられます。オキシトシンの放出機構として五感の刺激、心理的な受動的な刺激が大事って言いましたけど、もう一つが他者への共感、思いやりであります。例えば困っている人をお助けする、世話をする、そういった世話をするという気持ちがオキシトシンを出します。一方で世話をされる人もその感謝の気持ちからオキシトシンが出ます。このように世話をする人、される人、両者の間でオキシトシンという神経ホルモンを介在としてお二人の仲が長くなって親密になっていくということが考えられます。こういった心理的な刺激、我々はトップダウン効果と言います。これは前頭葉をおそらく刺激して視床下部でオキシトシンを出すだろうし、もう一つが先ほど言いました五感の刺激、これは脊髄から脊髄視床に通って視床下部に至ります。これをボトムアップ効果と我々は呼んでいます。チベットやネパールで連綿と続いてきた瞑想の仕方に慈悲の瞑想ってなります。これはどんな瞑想かと言いますと、生きとし生けるものが幸せでありますよ、生きとし生けるものの悩み苦しみがなくなります、生きとし生けるものの願い事が叶えられます、生きとし生けるものにも悟りの光が現れます。私を嫌っている人々も幸せであります。私を嫌っている人々にも悟りの光が現れます。このように自分自身のことはさておいて、他人のこと、私を嫌っておる人、私の嫌いな人、そんな人にすべからくその人たちの幸せがある。これが慈悲の瞑想といいまして、これはチベットやネパールで面々と何千年と続いてきたわけであります。欧米の心理学者はこの慈悲の瞑想を応用してラビングカインドネスメディテーション、略して LK という瞑想法を確立しました。20年ほど前です。それでこんな方法を患者さんにいろいろ教えたわけです。そうしまして10年ほどして論文が出てまいりました。 LK、 この慈悲の瞑想が慢性の痛みに効果的であり、怒りや不安の軽減にも有効であるということが報告されてまいりました。思いやりの瞑想をやると前でファンクショナル MRI といって脳科学の最先端を使って頭の活性を見てみますと、瞑想をすることで頭の中の活性も十分変わっているということも分かってまいりました。仏教で伝わっておった慈悲の瞑想というのを欧米の心理学者がラビングカインドネスメディテーションという瞑想方法に修正をして、それを患者さんに試して臨床効果を判定して、それをさらに脳科学ファンクショナル MRI で証明したということです。ここに東洋の哲学と西洋医学の見事な融合
があります。ダライラマ14世の有名な言葉に、他人を幸せにしたければ他人を思いなさい。これは当たり前のことなんですが、彼の言いたいのはその次で、自分が幸せになりたければ他人を思いなさい。If you want to be happy, practice compassion. プラクティスはトレーニングとかいうことですね。コンパッションは思いやる。ですから一回だけ他人を思いやっただけではダメですよと。毎日毎日人を思いやるトレーニング、訓練をします。昨日よりは今日よりは明日と、人を思いやる気持ちをどんどん自分の中で高めていきなさい。そういうことが実は共に幸せになれる最善の方法であるということを彼は言っているんだと思います。情けは人のためなんですという日本にもこういったことわざがあります。人に情けをかけるとそれが回り回って自分に返ってくるということなんですが、これをオキシトシンの考え方からすれば、人に情けをかける、人に思いをかけるとオキシトシンが増えて、結果自分の体が健康になるというふうに考えられます。社交性と健康ということから言えば、社交性などしたら病気にかかりにくい、あるいは社会活動に従事という人はストレス感じにくい、こんな報告もあります。愛とは自己犠牲か。私はそうとは思いません。人類は他人を愛することで自ら健康になれるシステムを内在にしています。さて、話題をちょっと変えます。よく病は気からって言うでしょう。例えば、俺元気と思えば元気になるし、俺病気と思えば病気になるんだよ。私が医学部の学生の頃はそんなことあるかいなと思っとったんですが、どうもこの考え方もあながち間違いではないということが最近分かってまいりました。ブルース・リプトン、彼はウィスコンシン大学の現役の生物学の教授です。彼が最近 The Biology of Belief、 信念の生物学という本を書きました。この日本語訳が出回ってまして、思考のすごい力というタイトルで本になっています。彼はどんなことを言っているか。この中で、心は素晴らしい力を持っている。意識を正しく用いれば病心を健康にできる。心は体に優先する。心は薬より力がある。これだけ聞いたら、どっかの宗教中高の決定のおっちゃんが喋ってるような言葉ですが、なんとこれが現役のバリバリの生物学の教授がこのことを言ったんです。そしたら、次の疑問は、どうやって心を鍛えたらいいかということになります。ちょっと今から瞑想の話。瞑想、メディテーションと言います。瞑想をすると心の平穏な状態に陥る。これを英語でマインドフルネスって言います。マインドフルネスの適当な日本語訳がありませんので、そのままカタカナでマインドフルネスと言います。で、瞑想をして心の平穏な状態になったら不安が軽くなる。あるいは血中コルチゾールやカテゴラミンなどのストレスホルモンが低下をすることが言われています。このマインドフルネス瞑想、これアメリカで非常に盛んでありまして、集中力を高める手法として脳科学の視点から注目を集めています。2007年に Google でマインドフルネス瞑想のプログラムが立ち上がりました。以後 Google では瞑想に興味を持つ社員が増え、今では5000人以上の Googler っていうのは Google の社員を Googler っていうらしいんですが、その社員が瞑想を実践するという規模にまで成長しています。マインドフルネス、簡単に言えば、これは一瞬一瞬の気づきを大切にする。評価や判断することなく感覚に注意を向ける。今この瞬間の感覚に全ての集中を注ぐということです。その効能はストレス耐性の向上、ストレスに強くなる、集中力が上がる、そして創造的で明晰な思考が促進されるということが言われています。実際アメリカの企業ではこのマインドフル瞑想がすごく盛んでして、いろんな企業がやっております。例えばダウケミカル社、マインドフル瞑想の実践で燃え尽き症状態となる社員が減少して生産性が 20% 向上した。その結果、社員66年で年間約250万円の経費削減が試算されています。エトナ社、これは保険会社ですが、
5年間で1万3000人以上がマインドフルネス瞑想を実践。社員1人当たりの生産性が1週間で62分上昇している。社員1人当たり年間約33万円の経費削減が試算された。こんなことも言われています。どうしてこんなことが起こるのか。プレフロンターコーテックス PFC 前頭前野、あるいはアンテリオチミュレートコーテックス ACC 前大上質、これらは本来認知、情動、社会的応答、長期記憶、あるいは自律神経調節に関係しておる分野と言われています。ところがこういった分野が我々がいろんなストレスを毎日毎日被り続けることによって機能不全に陥るということが分かっています。マインドフルネス瞑想はこの機能不全に陥った前頭葉の働きを正常に戻して我々の体を健全な状態に戻していくといったことがこれらのファンクショナル MRI を使った実験なんかで分かってまいりました。例えば我々のコンピューターがフリーズをする、クラッシュをする、それを正常に戻そうと思ったら一旦電源を切ってリスタートをかけますよね。我々の頭の中も非常に高度なコンピューターなんですが、その高度なコンピューター、脳の働きがストレスやパニックや不安で機能不全に陥る。それを元の健康な脳の状態に戻そうと思ったときにリスタートをかける。これがいわゆるメディテーションであります。コンピューターを一回リスタートかけたら元に戻るんですが、人間の頭はなかなか一回メディテーションしたら良くなるというのではない。そのためにいろんなトレーニングが必要なのです。本来こういった心のトレーニングのルーツが世界では3つあります。ヒンズー教から発生したインドのヨガ、道教から発生した中国の対地チーゴン、対地が太極拳、チーゴンが気功、それともう一つが日本の仏教から発生した座禅であります。これはマインドボディセラピー、別名心身療法と言います。こういった座禅、ヨガ、太極拳、気功などのトレーニングを1週間に2回、6ヶ月ほどずつ続けると、抗ストレス作用、鎮痛作用、自律神経調節作用が現れているということも報告されています。妙心寺大蔵院副住職、松山大光さん、ちょっと変わった禅寺のお坊さんですが、彼がこの本の中で、マインドフルネスと座禅ではその本質的な考え方が全く異なるということをおっしゃっています。仏教というのは釈迦という人間が悟りを得たということを信じている。しかしその悟りの中身は分からない。だからそれが何なのかを自分で知ろうとするのが仏教の修行者たちのそもそもの動機である。何かがあると信じて釈迦と同じように苦願を持つ。それが仏教や禅の本質である。こうやってトレーニングすれば不安レベルが下がる。健康になるということはもちろん結果としてはあったとしても、禅はそれを目的にはしていない。自分の集中力を高めたり幸福感を得たりすることが目的になっておるマインドフルネスとは考え方が根本的に異なる。いかにもお坊さんらしいご意見でありますが、これらのことから瞑想にはいろんなタイプがあるということが想像できます。一つがマインドフルネス、もう一つが座禅、そしてもう一つが先ほどお話しました慈悲の瞑想、ラビングカイデルスメディテーション。さあこれがどう違うのか、それを考えるには我々の意識と無意識ということに注目する必要があります。フランスの哲学者のデカルトは、我思うゆえに我ありと言って考える主体としての自我意識を強調しました。それは数百年してオーストリアの精神科医フロイトが人間が意識していない無意識というのを初めて扱いました。すなわち自我意識というのは氷山の一角である。自我意識あるいは顕在意識なんて言いますけど、その意識の仮想には無意識という 95% 以上の大きな領域がある。その次に現れたスイスの精神科医ユングは
普遍的無意識、集合的無意識の存在を提唱します。ユングの考えた2つの無意識、個人的無意識、個人の中で忘れてしまった記憶の内容、意識によって抑圧された内容、例えば性欲、殺人願望など、これに加えて普遍的無意識、集合的無意識というのがある。これは地域に共通している神話的なイメージ、祖先の経験が遺伝したもの、あるいは人類に共通している心の相。すなわちユングは自我意識の下に個人的な無意識がある。その仮想にもう一つ普遍的無意識、集合的無意識がある。こう言ったわけです。自分と他者というのは自我意識、個人的無意識のレベルではまるで別々、自分と他人が別なんですが、一旦この普遍的無意識の領域に立ち入りますと、ここで自己と他人を結ぶ何かが出来上がります。ここで自己と他が一つになります。これがいわゆる心理学者の考える意識、無意識なんですが、宗教学者あるいは宗教家はこれだけでは満足しません。なぜならば彼らは深い宗教的体験によって冷静に関係しておる無意識というのを経験しておるからであります。すなわち普遍的な無意識の下にもう一つ層、これを冷静というものを司る層であって、これを例えば神聖無意識、宇宙的無意識、あるいは無意識の光と呼ぶ人もいます。この神聖無意識とは神、創造主、あるいはサムシンググレートと呼ばれる領域につながるものであるかもしれません。普遍的無意識が我々自己と他者をつなぐ、我々を自己と他を一つにする、そういった無意識の領域でありますが、これに加えてその仮想にある神聖無意識がまた別の意味で我々自分と他人をつないでくれます。マインドフルネスの効果、ストレス耐性の向上、集中力の向上、創造的で明晰な思考の促進、これは自己自身の頭の回転を良くする、活動を良くするということなんですが、これのマインドフルネスの目指すところは自我意識であります。そこではあくまでも自分は自分、他人は他人、自分と他人が一緒になる領域には到達することはありません。一方、座禅は士官ただと言いまして、ただただひたすら座ることが要求されます。そして自分らの意識を消していって、個人的無意識、普遍的無意識から最終的には神聖無意識という無意識まで到達し、いわゆる無我の境地という境地になることを目的とします。こういった無我の境地に至ることで、普遍的無意識で我々自己と他者が一緒になる、神聖無意識に到達することでまた自分と他者が一緒になる。これが座禅の目指す無我の境地であろうかと思います。一方で慈悲の瞑想、先ほど申しましたように、自分の幸せはさておいて他者の幸せを一生懸命祈る、ひたすら祈る、こういったのが慈悲の瞑想であります。この利他的な瞑想、慈悲の瞑想はおそらく神聖無意識につながる、そういった瞑想の仕方ではないかというふうに考えます。利他の瞑想、あるいは利他の祈りというのが我々の最下層に存在する神聖無意識に直接アプローチをして、結果自己と他者が一緒になって一つになって、その結果潜在意識から我々の顕在意識、自我意識まで変えていく、そういったアプローチの仕方ではないかというふうに私は考えます。ですから座禅があえて自我意識を消して神聖意識に至る、そして無我の境地に至る、そのルートとは全く方向性が異なります。
瞑想に3つのタイプを語っていました。マインドフルネス、これはあくまでも自我意識、顕在意識にとどまった瞑想の仕方であります。一方で座禅は自我意識をなるべく消し去って無意識のレベルに行って最終的には神聖無意識に至る、そういうアプローチの仕方であると思いますし、逆に慈悲の瞑想あるいはラビングカインドネスメディテーションはまず神聖無意識にアプローチをして結果自我意識まで変えていく、そういう考え方のものではないかと思います。慈悲の瞑想、利他的な瞑想は深層無意識からアプローチをして自我意識に至る。これは宗教家あるいは心理学者の考える瞑想なんですが、一方医学的にはこの利他の瞑想、他人のことを思うというその考え方、思いが視床下部のオキシトシンを出します。視床下部から出たオキシトシンが頭頂葉の上頭頂葉根に働いて自分と他人の区別をなくすることで自己と他者がここで一つになります。すなわち利他の瞑想、利他的な思いというのは脳内の神経回路を利己的から利他的に変換していく作業というふうに考えられます。私の友人で町田宗吾というお坊さんがいます。彼は、ありがとうと言いながら座禅を行う。ありがとうという対象の人を思い浮かべてその人に感謝をする。そしてその人の幸せを一生懸命祈る。感謝と利他のものです。彼が最近こんな本を出しています。ありがとう禅が世界を変える。で、私どもは彼と共同してこのありがとう瞑想をする前と後で唾液を取ってオキシトシンを測ってみます。そうしますと、これが座禅をする前、こちらが座禅をした後なんですが、平均で 66.3 が 90.6 と有意差を持ってオキシトシンが上がっておりました。これを英文詞にまとめまして最近アクセプトされております。オキシトシンリリース during the meditation of altruism and appreciation、 利他と感謝の瞑想、ありがとう禅がオキシトシンを上げるという論文であります。すなわち利他の心を持つと視床下部のオキシトシンが出たオキシトシンが慈悲、愛と思いやりという感情を促します。そしてこれがまた利他の心を刺激します。これがいわゆる宗教史、神聖というものではないか。そしてこの三者がぐるぐると好循環で回り始めます。簡単にお話ししますけど、視床下部のオキシトシンというのは視床下部で CRF を抑えて抗ストレス作用を起こします。側坐核ではセロトニンを上げて抗うつ作用、扁桃体では GABA を上げて抗不安作用、股側核では自律神経調節作用、それから、中脳水道周囲開発ではオピオイド、脳内麻薬があることで鎮痛作用が出てきます。こういったオキシトシンの作用で我々は健康になることができます。一方で愛と思いやりの気持ちを持ちますと、これがオキシトシンを刺激して結果上頭頂葉構部の発生を抑えて利他の心、自分と他人が一つだというそういう境界に達します。これがまた愛と思いやりを刺激します。この三者が相まって好循環でこのシステムが回っていきます。これがおそらく私たちの魂の進化にも関わっているのではないかというふうに思います。そしてこのオキシトシンのおかげで我々は健康になります。愛と思いやりが視床下部のオキシトシンを出して、これが我々を健康にしてくれます。このように心と体は密接につながっています。先ほど松山大光さんは仏教というのは釈迦という人間が悟りを得たことを信じておる。しかしその悟りの中身は分からない、こう言いましたけれども、座禅というのは神聖無意識に至って無我の境地となって自己と他者をつなぐ、自分と他人が一緒や、そういう境遇に至ります。そして利他の心を培います。これが
私の考える悟りというものではないかと思います。最後に医学と宗教について簡単にお話しします。マタイによる福音書、慈悲深き人に祝福あれ。彼らはやがて神の慈悲を授かる者たちなのだ。コーランには、アッラーが愛するのは毎日悔い改める人たちであり、心を清らかにする人たちなのであります。何もキリスト教あるいはイスラム教に入ったからといってすぐに神の慈悲が得られるわけではない。信者は信者なりに毎日努めるべく規範、規律みたいなのがあります。あなたが神を信じてひたすら神に祈る、神に感謝をする、神に畏敬の念を払う、こういった神との会話、神との交通で主張株のご主心がおります。増やしたおき心が他者に対する慈愛、思いやりの気持ちになりますし、そのおき心が我々を健康にしてくれます。こういった自分自身の気持ち、体の変化を感じ取って、あなたはますます神の存在を信じるようになるのかもしれません。一方で神を信じないような無神論者の人でも他人の気配り、そういったことを忘れずにおれば、当然主張株の主心が上がってきて、ますます自分自身が思いやりのある慈愛のある人に育っていきます。無神論者にとっては主張株のお聞きと心が内なる神として働きます。ダライラマは仏教は心の科学であると言いました。他に対する愛情や思いやりが私たち人間を結び合わせ、一つの共同体を作っていく原動力であり、この愛と思いやりが他人の面倒を見るというケアの意識を生み出す。愛と思いやりは宗教や教育によってではなく、生物学的な要因に依存している。慈悲、利他の心、愛、思いやり、こういったいわゆる宗教史と言われるものが我々の生物学的な要因に依存しています。私がこの生物学の要因、それこそがオキシトシンではないかというふうに考えます。村上和夫さん、筑波大学の遺伝学の教授ですが、良い遺伝子をオンにする方法として目標を持つこと、人との出会い、志と使命感が大事と言っています。それに加えて他を利する生き方が大事だと